大丈夫か。てぇ、シラフでも路上で寝るってやばいっすよ。寝るか。なんかあったのか。依頼人は？依頼？仕事っすか。そうや、仕事や。材料はいりません、いりません。何でもありません。情緒。太郎君、頼み事があるんですけど大丈夫でしょうか。急な敬語なんすか。このハンカチの持ち主を探してくれませんか。嫌です。このハンカチの持ち主は女だ。説明しよう。アイブシュローは超人的嗅覚により女限定で持ち主の居場所を特定することができる生粋の天才や。神と書くもの、神と書くも。はい、なんだ俺が。はよ。ここにいます。地図来たの。わかった。わかんの。うおー、俺のペンとメモ帳。あれは女っすね。だろうな、お前女の匂いしか嗅げないしな。追いかけますよ。おう。大丈夫ですか。ありがとうございます。依頼料はいらないんですが、その後の経緯説明がありますので電話番号を教えていただいてもよろしいでしょうか。はい。おう。女は。女？女っすよね。何が？お前まさかまた依頼タダにしたのか。なんもないって。ああ今日も仕事なくて暇だわさ。どうぞ。おい丸、ほらペン返すわ。メモ帳は？さーて、帰って桃鉄50年でもやるか。丸みけ、またやったなあの人。説明しよう。結ヶ丸道は都道府県の全ての女性とデートをしたいため、初めての都道府県の女性の依頼をタダで引き受けてしまうダメな男である。おかけになった電話番号は現在使われておりません。番号を出す。佐賀